Qu'est-ce que t'as fait peur d'alarme? Ouais. Kawaii. Ah, qu'est-ce que tu manges? Attends, moi je sais pas comment manger, c'est trop glisse. Toujours? Et compote. compote. Ton verre, c'est quoi? De l'eau. Kurumi-chan. Hein? Kurumi-chan. Il n'y a plus d'électricité. Il n'y a plus de lumière. Quoi? Il n'y a plus de lumière. Tu peux pas faire encore lumière. Bah non. C'est cassé les lumières. Hmm. Les lumières sont cassées. C'est un vent qui est trop fort. 부조토ルモンコモイレス先。皆さん台風大丈夫でした？というわけでね、先日レユニョンにめちゃめちゃでかい台風が来ました。シクロンベラールって言うんだけど、ちなみにフランス語で台風のことはシクロンと言います。めっちゃ折れてるね。フランス大使館からパリのデモやストライキなどに気をつけてくださいっていう注意喚起のメールが来るんですけど、今回初めてじゃないかな。レユニョンの台風に気をつけてくださいってメールが来たの。基本ね、そのメールでレユニョンが書いてあることあんまないんだけど、前にコロナの時にあったかな。で、まあその時ぐらい、そのフランス大使館の注意喚起が送られてくるぐらい、今回のシクロンは規模が大きいんだなって感じでした。ヤシの木が折れちゃって車が下敷きになっちゃったりとか、水漏れしちゃって大変だったりとか、すごくいろいろ大変だったみたいなんだけど、お隣のモーリシャスの方が被害が大きいみたいです。こんな感じでね、街中が冠水しちゃってたみたい、モーリシャスは。ユニオンもフランス本土と同じようにテロや災害などの非常事態が発生した時に FR アラートっていうのが発令されるんだけど、今回は一番最初のアラートでアラートゴージュ、アラートレッドっていう一番上のレベルだったの。で、この FA アラートっていうのが今回から導入されたのかよくわかんないんだけど、日本の地震速報みたいな感じで一斉に携帯が鳴るのよ。めっちゃ焦るじゃん。で、日本人的にはさ、このアラートを聞いたら今すぐ津波が来ますとか今すぐ地震が来ます。なので今すぐその場から離れてくださいっていう感覚じゃん。でも一番最初鳴ったのが20時からアラートが赤になるので気をつけてくださいねっていうお知らせだったの。そのお知らせにアラートいらなくない？めっちゃ怖いのよ、マジで。心臓に本当に悪いの。そんで、その後、20時にまたそのアラートがブーブーってなって、で、それで見たら、アラートが赤になりました。気をつけましょうっていうメッセージだったの。いや、そうなんだと思って、外やばいのかなと思って見てみたら、なんかそこまでも風も強くない、雨もまだ降ってない。でもさっき言ったようにさ、こうなんか日本人の感覚だと、今すぐどうにかしなきゃいけない。今すぐ何かから逃げなきゃいけないって思っちゃうのよ。ここの人はどうなんだろう。みんなどうだった？コメントで教えてね。なので、このアラートは本当に緊急の時に使うべきだと思いました。じゃないと、またかーってなって、本当にアラートが必要な時にならないように設定しちゃってる人とかも出てくると思います。日本はだいたい地震速報でこういうのが鳴るようになってると思うんだけど、地震速報とか、あとは北朝鮮がミサイルを撃ってきましたとかね。そういう時に地震速報とか J アラートで使われると思うんだけど、そういう今すぐ行動が必要な時になるようになってると思います。だから8時にアラートが赤になるよっていう通知は、このアラートは使わなくていいと思う。普通のメールでいい。ちょっと本当に大事な時に使った方がいいよっていう感じでした。で、それと今回の台風でいろいろと考えることができました。この家に引っ越してから初めての大きい台風だったのね。
うちは裏庭がタイルになってるんですけど、そのタイルの部分まで水浸しになっちゃって、このまま行ったら家の中まで水が入ってきちゃうのかなっていう感じだったの。もしそうなった時にどうするべきかとか、あとは朝から停電になっちゃったりとかもしてて、電気を使わない食べ物は何かとかね。うちって結構電気なので、停電になっちゃうと、ショフェ何かを温めることもできないし、お水も水道水そのまま飲むのもちょっと微妙じゃない？雨もすごいし。だからやっぱこういう時に、日本にはあるんだけど、ちっちゃいね、卓上のガスコンロがあれば、すごいいいなって思いました。ここ売ってんのかな？わかんないんだけど。あとはソーラーでつく電気。ソーラーの電気あるんだけど、でも庭用なのよ、全部。だから、ちょっと今回それも次に備えて探そうかなと思います。で、日本だとね、防災グッズをまとめておくんだけど、こっちだと自信もないし、大丈夫かなって思ってたんだけど、やっぱりガスコンロとかはあったら便利だなって思いました。で、保存食もなーって思ったんだけど、レーニョン暑いから保存食難しいよねとか思ったりね。あとは子供が不安にならないようにするにはどうしたらいいかとか、本当にいろいろ考えることができました。Et alors, est-ce que tu peux m'expliquer? Comment tu as trouvé le cyclone? J'étais pleure. T'as fait peur? Pourquoi? Il y avait beaucoup de pluie? Oui, Ça faisait du bruit aussi. oui, j'étais après? pleure. Ça faisait peur. Jasper. J'espère.